メンバーシップはいつ始まりますか？もうそろそろ。どうもくまこお兄さんです。本日はこちら、前に修理したフルテックのポータブルアンプ。これ音が柔らかめだったんですけど、すげえいい音だったんですよ。でそのポータブルアンプがお兄さん好みのね、固く引き締まった音になったらどんだけ幸せなんだろうと思って、今日はねこれの改造します。で端子類とか全部金メッキ端子使われてたりとか、もともとなんか高いやつなんで、やれるところって結局中のコンデンサ変えるぐらいしかできないんですけど、ちょっとねそれを今回やってみたいと思います。でまだ部品とかは全然用意してなくて、これからどの部品が合うのか、サイズとか測ったりとか、その辺もねこの動画の中でやっていきたいと思います。じゃあやっていきましょう。はい、じゃあバラしていきましょう。先電池抜いちゃおう。そう。一応ね、懸念してる点としては、フレームがこういう形してるんで、こっち側のコンデンサー、この辺、背の低いやつ使われてるじゃないですか。これがね、入手できるのかどうかっていうところだね。売ってんのかね、この変な特殊サイズのやつ。で、一応ね、お兄さんのやり方としては、部品をね、全部一回外しちゃいます。だから読みづらいじゃないですか、こう、容量とか電圧とか。なので、一回外しちゃって、必要なコンデンサーを書き出していきましょう。で、外しちゃうと、どこについてたかわかんなくなっちゃうじゃないですか。なので、この写真を撮ります。はい、印刷してきました。一応こんな感じでね、どこのコンデンサーがどこかっていうのは、この部品を外して、例えばこれだったら、ここですね。もう現物をここに貼っていきます。そんな感じで、一回コンデンサー全部取っちゃいましょう。で、部品吸い取る前にね、もう面倒なんで全部一回盛りはんだしちゃいます。こんなもんですね。はい、そしたら吸い取っていきましょう。この黒金のやつはね、エルナだ。エルナキャパシタ85度。トナー EX って書いてるのかな？ちょっと調べてみるね。調べてきました。エルナのトナー EX でいいのかな？読み方。ちゃんとね、オーディオ用のハイグレード品みたいです。オーディオ用の標準品があって、それのハイグレード品。で、これのさらにハイグレード品がシルミックだった。なので、どのみちシルミックはここに多分入らないんで、このスペースに入らないんで、これはそのまま使いましょう。そうやって見ると、この辺とか、これもそうだね。1、2、3、4、5、6、7、8。ここの8個は、オーディオ用コンデンサーが使われてたってことだね。他は違うっぽいけどね。ただこの背の低いの探せるかな。要は音響用ってことは、ここを変えると、音結構変わるってことだよね。変えたいな。もったいないけど。やっぱ変えよう。日コンにしたい。はい、一応こんな感じでコンデンサ全部取りました。外したやつはこれね。で、外したコンデンサの容量とサイズが書いてあります。これを見てね、部品の選定やっていきます。一応ね、日コンで探します。今回ね、ここオーディオグレードのコンデンサがついてるんですけど、どこにどういうコンデンサを使うべきかっていうお話ね。ノイズを取りたいとか、電源を安定化させるとか、それを調べます。調べ方単純に、こうだね。電源のマイナスにつながってるコンデンサはデカップリングコンデンサっていう風にちょっと判断しようかなと思います。この辺は全部そうだよね。ここは電源とつながってないね。ここはつながってない。だから1、2、3、4個ね。つながってないとこだけチェックしよう。ここがつながってないね。ここの3つがつながってない。そうね。調べたら、1、2、3、4、5、6、7、8、9個。これは電源とつながってないコンデンサですね。で、実際ついてた部品と比べると、そうね。1、2、3、4、5個。ここは全部オーディオ用ついてますね。で、1、2、3。ここもオーディオ用ついてますね。あと、ここはね、オーディオ用じゃないですね。なんでだろうね。ここは電源とつながってなかったんだけど、ここね。このコンデンサは電源につながってないんだけどね。このコンデンサなんだろうね。ちょっと調べてみるね。
はい、調べてきました。このチップって、アンプなんですよ。ちょうどね、イヤホン端子、ここにあるけど、これアンプなんですね。で、ここのコンデンサーって、ここと、こっちは、これね、4と6につながってるのね。で、ここ調べたら、チャージポンプ用のコンデンサみたいです。チャージポンプっていうのがいまいち分かってないんだけど、多分出力上げるためのコンデンサーっていうことなのかな。で、これね、データシート出してきたんだけど、これですね。この4と6。ここにつながってるコンデンサーですね。C1P と C1N なんで、まあ、多分ポジティブ、ネガティブなのかなわかんないけど。まあ、そうすると4がプラス側になるのがいいのかわかんないけどね。ちょっとそれわかんないけど、まあ、4と6。ちょうどこれですね。4と6。チャージポンプ。で、1マイクロファラドつないでくださいねって書いてありますね。で、このチャージポンプ用のコンデンサは、一応説明があって、ここだね。600kHz のスイッチング周波数は波長範囲をはるかに超えているので、オーディオには聞こえないよと。チャージポンプのスイッチングスルーレートを制限するとノイズが減ったりするよみたいな。で、ここですね。これ見てよかったなと思ったのは、性能を最適化するには 100mΩ 以下の ESR のコンデンサを使用してくださいと。低 ESR のセラミックコンデンサを使用するとチャージポンプの出力抵抗は最低限に抑制されます。X7R 誘電体付きコンデンサを選択します。表1に推奨製造メーカーを掲載してます。表1、村田とか太陽誘電とか TDK のセラミックコンデンサ使えと。で、なんで電解コンデンサ使ってんだろうって見たら、ここね、これか。こう来て、こう戻ってんだけど、これと、これがね、これなくてもいいんだよ、要は。セラミックコンデンサが、もうついてんの、これで。これ。ここの6番目と、こことこう繋がってるんだよね。なのでプラスアルファつけましょうみたいな、そんな感じみたいだね。で、ここについてたのが、耐圧 50V、2.2 マイクロファラドのコンデンサでした。これね。純風。2.2 マイクロファラド。これがついてました。で、もしかしてこれ、極性ないやつじゃないね。ないよね。そういうことなんですよ。無極性ってやつですね。極性なくて ESR の低い電解コンデンサってあんのかな？ちょっと調べてみます。調べといてよかったね、これね。ちょっとね、チャージポンプについて調べてきました。ネットにあったやつ印刷してきたんだけど、トランジスタ技術の記事みたいだね。チャージポンプの基本動作。基本的にはもう倍の電圧を作り出そうみたいなやつみたいですね。この絵がすごくわかりやすかったんだけど、最初にこの S1 と S4 が閉じると。そうすると、電気はこう通って、コンデンサに電気が溜まりますね。プラスマイナスで。ここがプラス 5V で、今度、スイッチを両方とも開けてしまって、S2 と S3 を閉じると。そうするとどうなるかっていうと、5V がこう来て、これも要は電池なんですよね。5V が来て、さらにこのコンデンサも 5V 持ってるんで、10V 発生すると。ただ一瞬しか出ないですよね。コンデンサに貯められる電気って少ないんで、S2 と S3 をパチって閉じた瞬間に 10V 発生するけど、一瞬で終わっちゃうと。そしたらまた、この S1 と S4 のこっち側の回路に切り替えて、5V 充電できたら、またスイッチを切り替えて、10V 発生。なので、ここの V アウトのところに、プラス 10V、0V、プラス 10V、0V っていう、ダダダダダダっていう、スイッチをめちゃくちゃ早くね、動かして、ここに 10V、0V、10V、0V っていう波形が出ると。なので 5V 電源で 10V が発生できると。そういうことみたいです。これがチャージポンプらしい。で、普通にやると、電源オン、オフ、オン、オフみたいになっちゃうけど、これが超高速だと。スイッチング速度が 600kHz なんで、1秒間に60万回オンオフ切り替えて、パッと見 10V 出てるよね、みたいな。そんな風にしちゃおうっていう回路みたいです。なので、このチャージポンプのコンデンサってこれなんだよね。
このセラミックコンデンサがチャージポンプ用のコンデンサでもうついてて、で、さらに並列で電解コンデンサがついてると。で、これはチャージポンプ用のコンデンサじゃなくて、ここのノイズをちょっと取ってあげましょうみたいな。このアンプ IC はこれやんなくていいよって言ってるけど、それでもやってあげましょうって言って補助的についてるコンデンサですね。なので、ここを変えたら音が良くなるとかそういう話じゃないみたいです。アンプはノイズ出ないよって言ってるけど、ちょっと心配なんでつけましたみたいなやつみたいですね。なので、ここの無極性コンデンサ、これはね、別に変えても変えなくても変わんないと思います。ということでした。面白いですね。はい、届きましたよ。こちら、だいぶ待ちました。強立さん早かったんだけどね。強立さんから買ったのがこちら。いっぱい入ってるね。ほら、ゴールドはこれニチコン FW です。オーディオ用コンデンサ。はい、こちら、緑のやつはミューズですね。両極性のやつですね。オーディオ用コンデンサはこれに変えます。あと、チャージポンプ用も意味なくミューズにします。全く意味ないです。で、これね、いつもの導電性アルミ固体電解コンデンサーだっけ。ちょっとサイズでかいんだけど、多分大丈夫だと思うんだよね。多分大丈夫だ。ちょうどね、この辺に使われてるちっちゃいやつね。全部同じ容量なんだけど、ここと、あとこれか。それをね、全部固体コンデンサーに変えます。で、これ。これはね、ここかな。これもね、固体コンデンサー買ったんですけど、これね、モノタロウで買いました。で、ラベルを見てびっくり。メイドインアンノウン。どういうことやっちゅう。アンノウンなんて、女神転生でしか見たことないよ。多分ここ用です。こっち高さがなくて、全部短いコンデンサー使ってるのよ、こういう。で、やっぱ合うのはなくてさ、特殊なんだろうね、コンデンサーが。その苦肉の策として、表面実装用を買いました。ここは表面実装用で置き換えます。固体コンデンサーね。で、この2つが220マイクロファラドでしょ。ここがね、ちっちゃいのなかったのよ。これだと思うんだけど。ちょっとできるかどうかわかんないけど、横に寝かしてつけようかなと思ってます。ここ立てるとね、もう全然入んない。ぶつかるんで。できるのかな？マジでギリギリだと思います。ここのコンデンサーが細くなるんで、このコンデンサーが寝るスペースができてくれれば OK。こっちは寝かせられるから、そんな感じ。こんな感じで足は伸ばして、取れますね。一応入るわ。一応入ります。今回コンデンサー全部ニチコンにしました。これはニチコン LF シリーズ。結構いいやつだよ。ギリギリ入るね。大丈夫だ。こっちのやつはね、似てるけど CG シリーズってやつだね。ハイリプル低インピーダンス。この2個はね、後でつけます。曲げなきゃいけないんで。よし、あとはつけちゃいましょう。あとは問題のね、コンデンサが寝かせられるのかってとこだね。これだと当たっちゃうんでね、ここが。この列はね、下げなきゃいけないんですよ。で、こいつの出番だ。ハンドアシストツール。おお、ギリ入りそうだね。はい、こんな感じですかね。なんとか逃げてるって感じ。大丈夫です。ギリ触ってない。ここのコンデンサーそんな寝かせなくても大丈夫だね。LED つきますね。完成です。じゃあ動作チェックやっていきましょう。はい、動作チェックやっていきます。パソコンは認識しましたね。ADL ヘッドホンアンプリファイア。で、電源オン。で、最初のテストはね、このヘッドホンでテストします。まず音出るかどうか。なんか左スピーカーだけ異常に強えな。ボリュームデコピンしたら治った。これボリュームちょっと接触量起きてるね。トントンってやったら右スピーカーの音量戻ったわ。ボリュームもちょっと直さなきゃいけないね。これね、部品売ってないんだよ。このロータリーのサイズが 18mm だったかな。なんか大きいやつで、アルプスのやつ 16mm とかなんだよね。この大きいボリューム知ってる人いたら教えてください。お兄さん探しても見つけられなかったんだよね。多分2連ボリュームです。部品が手に入るんだったら交換してあげたい。はい、じゃあ音質チェックは赤ゲーの K701 でチェックしていきます。じゃあチェックしていきます。
はい、視聴行いました。一応電源入れてからね、3時間ぐらい経ってると思います。で、音の印象はね、そんなに変わんなかったですね。全体的にちょっとくっきりしたかなっていう感じ。なんだろう、多分このアンプの特徴のなんか全体的な柔らかさみたいなのはそのまま残ってますね。で、多分ね、この音の柔らかさが残ったのはね、ミューズ ES っていう両極性の電解コンデンサー。あれが原因なんじゃないかなと思ってるんだけどね。なんか今までの傾向でいくと、導電性高分子アルミニウム固体電解コンデンサーあれにすると結構音硬くなるんだけど、ほぼそれがなかったんで、多分だけど、ミューズ ES、緑色のコンデンサー、あれがちょっと音柔らかい傾向にあるのかもしれないなって思いました。でね、音の定義はね、結構良くなりました。ボーカルの定義がくっきりするっていうのはなかったんだけど、なんかね、面白かったのは、ボーカルのエコー処理された音、それとコーラス、これがね、全部きっちり分かれましたね。だからボーカルがこの辺にいて、ボーカルの声をエコー処理するとこの辺まで広がって、で、コーラスがその左右にいるみたいな、なんか、それがね、聞き分けられる感じになりました。あとね、ドラムとパーカッションの音が結構一緒に聞こえてたんだけど、それもね、ちゃんと場所が変わって別の方向から聞こえるようになったりとか、ちょっと面白い感じはしました。音が良くなったとか、音がはっきり変わったっていうのはそんなに感じなかったんだけど、音の定義は良くなったなっていうのは感じました。最後のところのカップリングコンデンサー、これをミューズ ES シリーズにしたんだけど、もしかしたらここも FW シリーズとか普通のやつにしてもよかったかもしれないですね。極端にそのオーディオ用っていう風になってるやつじゃなくて。で、今回の改造費はね、送料入れて2700円ぐらいかな。それくらいだと思います。なんかせっかく改造したんでね、もっとガラッと音変わってほしいなっていう感じもしましたけど、次手加えるとしたらカップリングコンデンサーかな。コンデンサー交換するとね、1日2日音変わっちゃうみたいなんで、ここからね、もうちょっと音良くなったらいいなぁなんて思ってます。ということでね、スイーツいただきましょう。一粒栗大福、あと粒餅発芽玄米大福。これなんか前食べた気がするけど。いただきます。お兄さんね、大福好きなんですよ。いただきます。なるほどね。こしあんが塩こしあん。甘さとしょっぱさと。うまいね、これ。山崎の方もいただきます。やばいな。山崎の方、賞味期限が6日ぐらい前に切れてます。いただきます。これうまいわ。くるみが超うまい。栗よりもね、くるみがすごい。美味しい、これ。お餅の表面やっぱちょっと乾いてましたね。くるみうまいな、これ。くるみはね、ちょっとしょっぱい感じになってて、中粒あんで甘くて、いい感じです。どっちって言われたらね、やっぱ山崎ですね。こっちの方が美味しいわ。粒餅発芽玄米大福はカロリー155キロカロリー。製造者わらび餅一応。こっちのくるみ栗大福は山崎製パン株式会社。カロリー225キロカロリー。やっぱね、美味しいものはカロリー高いね。はい、ごちそうさまでした。はい、今回はフルテックのポータブルランプ改造してみました。コンデンサー何個？そうだね、コンデンサー30個交換しました。音が良くなったっていう感じよりは低位感が良くなったっていう感じですかね。音の傾向もね、なんかあんまり変わんなかったですね。ボリュームの調子が良くないみたいなんで、ここのボリューム、もし部品知ってる人いたら教えてください。はい、ということで、熊五郎兄さん DIY では普段ジャンキーの修理やってます。こんな動画ですが、また見たいなという方はチャンネル登録、面白かったらグッドボタンお願いします。それではまた熊五郎兄さんでした。バイバイ。